設営をやっていきたいと思います。設営完了しました。屋内はこんな感じ、中もこんな感じです。よし。疲れた。何時や今。4時40分か。で、今から近場に温泉があるんで、温泉ゆっくり入って帰ってきてから、始めたいと思います。ではとりあえず温泉行ってきます。はい、温泉入って戻ってきました。何時だこれ。5時45分ですね。一口ステーキ、味付きの肉と野菜を一緒に乗せて、今日はこれを入れます。バッキュー肉とご飯が最強の組み合わせ。最高。じゃあ、あとはゆっくり食べたいと思います。いやー、キャンプはやっぱりこういうゆっくりとした時間が一番いいですね。こうやって火をつっつきながらボケーっとしとる時が一番最高です。ゆっくり楽しんでぼちぼち、寝ようかなと思います。
では皆さん、明日の朝おやすみなさい。おはようございます。がっつり今日は寝たな。9時50分です。9時ぐらいに起きて、で焚き火に火をつけて、これからコーヒーを飲もうかと思ってますが、今日はコーヒーをゆっくり今から飲んで、飯を食べて、でこんだけ天気がいいので、テントを乾かしがてらゆっくりしてで撤収をして帰ろうと思います。コーヒーセッチ。いただきます。塩はフランスパン。感じでバターが溶けとくね。バターが溶けたら今度チーズをのせると。よいしょ。いつもチーズを入れるといい感じでチーズが溶けてますね。もうええかな。ってことで朝ごはんが完成。そう
けるんだよな。いただきます。うまいね。はい、撤収完了です。2時5分ですね。だいぶゆっくりして、でテントもこんだけ天気がいいんでテントも乾かせました。であとは、小腹が空いたのでカップラーメンを食べてから帰りたいと思います。3日間じゃねえわ、3泊キャンプ楽しかったです。では皆さん、さよなら。